カーナンバー04スタートします。5、4、3、2、1、GO。何もプレッシャーかかってるよ。ついていきましょう。帰ってこいよ。ご安全に。皆さんの期待がかかっております。絶対帰ってこいよ。絶対洗う必要なかったんじゃないかな。落ち着いていこう。
ないようにこっちだ。最後はウィンチトラブルだ。